2試合スタート。一攫千金ヌーブルトレジャーハンター2回戦が始まりました。宝箱に入っている賞金10万円を目指していきます。全長が13メートル、高さが4メートルある大階段、ヌーブルの中を階段を両手両足を使って登っていきます。まずリードしているのは小峠、一番人気です。小峠がリードしていく。そして斉藤も現在2位、第3位に小宮、そして狩野英孝も順調なスタート。ただ田中がおっと狩野英孝落ちていきました。斉藤も落ちていた。小峠も落ちました。自動的に小宮がなぜか1位になった。小宮が自動的に非常にスローに手足を動かしていく小宮です。小宮が慎重に動かしていきますが、後ろから田中が上がってきたぞ。小宮が1位、2位が田中、3位に小峠と斉藤が続いています。斉藤落ちていった。さあ3人が並んで小宮がなぜか下がっている。地味に後退している。よく理由がわからないがガタガタ落ちていった。先頭が小峠に変わりました。先頭小峠、2位田中、3位が狩野英孝となっています。狩野英孝足をまたつかせていなくなっていきました。小峠人気に応えるか。順調に中央突破。ただ鈴木奈々はこの辺りから7回ほど落下していった。しかし小峠は順調にいくぞ。順調にいった。またいだ。スーパープレー、スーパープレーだった。田中スーパープレーの後ノーミスで落下。すごい。誰も階段を登っておりません。また一からのスタートになりました。小峠が速い。小峠が順調に上がっていく。ぬるぬるになれたか。小峠ここで落ちていった。角と一緒に落ちていきました。最後はなかなか階段を登れていない。現在2分経過いたしました。小宮がやはりスローに手足を動かして現在1位、斉藤がそれを追っています。さらに追うのが田中です。斉藤と小宮、しかしながら田中が落ちていった。大悟はなかなか階段を登れない。そして狩野英孝来ているぞ。小峠も速い。サイドから攻めている。3人がほとんど並んでいる。しかし一歩抜け出すのは誰か。この2006年春から始まったヌルヌルの歴史、ヌルヌル伝説の始まり、3年ぶりに感謝祭に復活したこのヌルヌルで果たして誰が今日伝説を作ることになるのか。小峠がまた中央突破。現在トップに立っている。右足がちょっと危ないか。一歩ずつ一歩ずついく。狩野英孝落ちていった。小宮がなぜか這いつくばって動けなくなっている。小峠は順調だ。小峠が一歩ずつ確認をする。脳症を確認作業全員いった。さようなら。全員さようなら。そして